人今から僕に殺されるのか。前出さないでくれ。먼저가운데에계신야나기마치미츠오감독님입니다네皆さんこんにちは。안녕하세요。そこで学生たちと、まあ、3年間いろいろ、まあ、接したことによってこの映画が出来上がるわけですけども、作られるわけだけども、その他に、その映画の発想の源になったことがあるので、それについて、それは僕にとっては映画を作る時のこだわりであるし、または他の監督さんの他の映画を見る時のこだわりでもあるので、ちょっとそれについて簡単にお話したいなと。まあ、一つには、まあ、こういうスクリーンというのは、まあ、平板なものですよね。薄いものです。こういうものに今言ったような、まあ、線路とか道路とかトンネルとか橋とか、そういう細くて長いものが、もちろん撮り方によるわけですけども、撮り方によっては非常にその平板なスクリーンが奥行き感たっぷりに、または立体感が出るんですね。家の玄関先のポーチとか、またはその隣のテラスとかね、玄関から道路に向かう通路とか、まあ、隣の家とは垣根でこう仕切られてるんだけども、垣根を挟んだ向こうとこちらの庭とかね、または家の前の道路とか、まあ、近くの道路とか、今先ほど言いましたその道とか境界、その驚くべきことに映画の 60% 以上ぐらいがその境界の概念を示す、意味を示す場所で繰り広げられているを言ってきたんですが、まあ、川沿いに鉄道で行きますよね。行って帰ってきたわけですけども、まあ、両側に山があって、川が、まあ、つまりソウルの繁華街がずっと奥の方へ、上流の方に、1時間以上行ってきたわけですよね。そういう起伏が非常にあって、川がこう蛇行しながら流れてて、その両側に山があって、川のそばに人々が住んでてるっていう、なんか非常にこう立体的な感じがしますよね。で、ついでに言わせていただくと、こちらに、今回来る前、まあ数ヶ月前ですけど、皆さんは多分知らないだろうけど、イザベラ・バードというイギリス人の女性が1874年にそのソウルから、インチョンからソウルを通って、小さな船で、1週間2週間ぐらいかけてずっと上流登ってくるんですよ、船で。その当時の韓国人、朝鮮人を乗せて3、4人で。で、その紀行文がこんな厚い本になってるんですけど、それを読んできたんで、僕は漢江の上流の方を思い描きながら、まあ、来たんですが、昨日見てきて、ちょっと見た、随分1874年から比べたら随分100年以上経ってるわけですから、140年も経ってるわけだから、随分僕がイメージしたのとは全然違うわけで、非常に映画的ないい感じだなと思いながら、イザベラ・バードは絶賛してます。そのとても美しい、まあ、今日は若い人たちに会えて楽しかったです。頑張ってください。いい映画を作ってください。まあ、映画だけじゃないんですよ。今やね、원래까지그리고 저기 야나기 감독님, 미츠오 감독님께 큰 박수 한번 부탁드립니다.